はい、こんにちは。バーチャンネル前原です。はい、今日はですね、ベイブレードバーストの動画なんですけれども、こちらの超絶改造ガイドね、ガイストファブリーの超絶改造ガイドをもとに今日はバトルしていきたいなと思いますね。はい。対するのはこの夏休み改造トーナメントを勝ち上がった4つのこのベイだね、これで戦っていきたいなと思います。はい。最初の数はこちらですね。ガイストファブリー。ワンダッシュだがボルカニックですね。セットしてみましょう。これはアタック系だね。どう？アタックタイプの左回転。どう？柔らかい。柔らかいね。はい、続いてこちらがガイストファブニーゼロプルーフフリクションですね。これはディフェンス系改造だね、どう？柔らかい。やっぱ硬さは変わんないか、うん、そうだね。最後にこちらがガイストファブニールイレブンリフトエクステンドプラスですね、うん、はい、じゃあセットしてみましょう、リフトはダウンにしてるかな、うん、よいしょ。これやっぱリフトの効果があってすごいんで、エクステンドは一番高いのにしといた方がいい気がする、うん、こりゃすごいね、うん、こんな感じだね。じゃあこれらのベイを使ってバトルしていく前に黄金の5秒間、この間にチャンネル登録やこの動画がいいなと思ったら高評価お願いしますね。いくよ、せーの。チャンネル登録はここをタッチ、登録されるとグレーに変わるよ、一緒にベルマークもタッチしちゃおう。はい、登録してくれたからこの動画がいいなと思ったら高評価もお願いね、はい、じゃあいつものアングルでシュートしていきましょう。はい、じゃあ早速バトルしていきましょう、はい、私が使うのはガイストファミリーワンダッシュダガーボルカニックレベルチップ付きでいきます。はい、僕はディバイブフェニックスゼロスターアトミックでいきます。はい、スイーツーワンゴーシュ、よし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 、やばい、吸収される、よし、あー、あー、こうなってしまうとあーバーストはずそう、アーマー外れたが、あー吸収がアーマーによって、あっ、そう、スイーツーワンゴーシュ、おぉ、よっしゃ、オーバー、スイーツーワン、よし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 、じゃあ甘いはせろ、よしよしよし、あーあー、回転が吸収吸収して、イエーイ。はい、続いて私はガイストファブリングゼロプルーフフリクションレベルチップ付きでいきます。はい、僕はスプリガンレゲームワンダッシュスターデストロイでいきます。はい、スイーツーワンゴーシュ、おっと、危なかった。さあ、どうなるかな、お互い吸収だね、これね、うん、あ、左手左かしかも、うん、だから吸収できないね、そっか、さあ、おっと、おっと、おっ、イエーイ、スイーツーワンゴーシュ、おっ、いい具合に当てた今、うん、さあ、実はねこの対決さっきやったんだよね、うん、なんだけど取れてなくてさ、そうだよね、うちらね結構もうね今体熱いね、うん、スポーツだね、ベイブレード、よし、スイーツーワンゴーシュ、お、お、お、いいよいいよ、お、いけいけいけ、バースト、フリクションで今とどまって結構ね連続で荒れたけど、いけるいける、ガイストファブリル、はい、続いて私はガイストファブリルイレブンリフトエクステンドプラスレベルチップ付きでいきます。はい、僕はアーザーヘラクレステンボルテックスエクステンドでいきます。はい、シーツーワンゴー、さあ、エクステンドプラスはアタックになってます。わー、こっから吸収劇が始まるのか、ちょっとすげー暴れようだったな。スイーツーワンゴー、ここにいいね、あ、ちょっとまたまたすげー、あ、これはいけません、さっきの展開とは違うぞ、これはいけませんね、真ん中ですごい綺麗にとどまってる、うん、すごい綺麗に回ってる、これはじゃあかな、うん、ここから吸収が入るか、吸収入るか、吸収入ってもダメか、ちなみにエクステンドは何？ハイアングル？ハイアングル、あー、おっ、勝った、スイーツーワン、おっしゃ、あー、オーバーフィニッシュ、じゃあ僕はヘンサルマンダー12アンダーウィット10枚刃でいきます。優勝ベイだね、うん、3つの会場の中で最後のこのガイストファブリーのイレブンリフトエクステンドプラス、うん、これがなんかフィーリング的に良かったのでこれでいきたいなと思います。はい、スイーツーワン、おっしゃ、当たり前ですけどね、当
なりまくってるけど、リフトが当たってんだよね、うん、おっと、また真ん中で切れんの。よく考えたらヘサラマンダーも左回転か、うん、あ、これはいけない。あ、音が違う。これはいけない。あ、負けた。だよね。3、2、1。おし、おし、ファーストだ。ファーストいったで。よし、結構なダメージを与えたと思うので、この後のファーストに期待できないかな。できないかな。エルサルロック硬いんだよね、うん、あ、いきません。3、2、1。おし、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 いけ、いけ。ヘルサルはロック硬いから絶対バーストされないよ。だっは、ダメか。ダメ。あー、強い。はい、そんなわけでですね、このガイストファブリンの超絶改造ガイドをもとにですね、今日はバトルしてみましたけれども、改造によってはアタック系にしたりすると結構面白いかなと思ったりした、うん、うん、ディフェンス系だとやっぱカチカチになっちゃって、うん、見ててちょっとつまんないからね、ね、うん、スプリガンレクイエムとはあんま変わんない性能的に、うん、そうだね、そんな印象がちょっとあったんだけど、うん、まあこれのもし強い改造だったらまたコメント欄で教えていただけたら嬉しいなと思います。はい、はい、ということで今日の動画が面白かったなとか気に入ったなと思った方はぜひいいねボタン、高評価、グッドライクお願いします、うん、そしてぜひお友達にも教えてあげてください、はい、それと今回のおすすめ動画いつものとこに出てますのでぜひチェックしてみてください。チャンネル登録は真ん中あたりからよろしくね。ということで今回は以上でございます。バイバーイ。